大水なぎ鳥は、水なぎ鳥目、水なぎ鳥か大水なぎ鳥族に分類される鳥類。日本の水なぎ鳥科の中では、最大種で、日本では、春から秋にかけて、最も普通に見られる、水なぎ鳥類であり、よく陸からも観察される。西太平洋北部の温帯域で、水なぎ鳥科のうち唯一繁殖し、夏鳥として、日本近海、後海、 台湾周辺の当初に分布する。日本では、夏季に、北海道から、八重山諸島にかけての離島で繁殖し、韓国では、チェジュ道の管轄となる、止水島に大繁殖地があり、他の島々でも少数が繁殖する。冬季になると、フィリピンやオーストラリア北部周辺へ南下し、越冬するが、日本の近海に残るものもある。南下する一部には、マレーシアより、 マラッカ海峡を通って、スリランカ周辺の海域に渡るものもある。オーストラリア北部の沿岸沖には、11から3月に多く分布し、東海岸には、ウロンゴン沿岸付近まで1から3月ぐらいに見られ、同様に西海岸では、ジェラルトンあたりまで夏鳥としてトライしている。繁殖北限は、ピョートル大定湾のカラムジン島。全長48センチメートル。 翼海長120センチメートル。体長や翼海長は海猫と同じぐらいであるが、飛翔時には翼がカモメるより細長く見える。体重440から545グラム。水なぎ鳥科では大型種であることが和名の由来。私有動植であり、上面は暗褐色の羽毛で覆われ、羽毛の外縁が単色で、 白い波状の反紋が入っているように見える。大雨服や、自列風切りは、泡褐色で、飛翔時には、不明瞭なアルファベットの M 字状に見える。頭部は、白い羽毛に不明瞭な褐色の反紋や反転が、点在する。おハは黒たは、黒褐色。体下面は、白い羽毛で覆われる。翼下面は白いが、 初列か雨服の外側や風切りは仮面は黒股は黒褐色。くちばしの色彩はピンク色がかった単性色で先端に黒みがある。足はピンク色。地表から飛翔することができず、斜面を使って助走したり、断崖や樹上から飛び降りたりしなければ飛び立てないとされることもあるが、岩手県の三間島や伊豆諸島の三倉島の繁殖地では、 地面から羽ばたいて飛び立つのが観察されている。飛び立てない理由として体重の重さや翼の長さと足の短さなどが挙げられることもあるが他の水なぎ鳥目の鳥類と比べて特に体型が大きく違うわけでもない。繁殖期の他は海上で生活する。主に活翔してゆっくりとした羽ばたきを交えながら海面低くを左右に翼を傾けて飛び回り、 餌の群れを見つけると、遠くからもたくさん集まる。植生は、動物食で、魚類や軟体動物などを食べる。水面を泳ぎながら水面近くにいる獲物を捕らえたり、浅く潜水して捕らえる。特に、カタクチイワシを多く利用することが報告されている。海面からは翼を広げて羽ばたきながら、風上に向かい助走して飛翔する。ほとんど海上で泣くことはないが、 夜間の映像地では、鳴き声や翼の音で騒がしくなる。鳴き声は、ピーウィーピーウィー、グワーエグワーエなど。2から3月に、集団繁殖地に飛来して、平地や斜面を問わず、森林に90から100センチメートルの横穴を掘り、奥を20から30センチメートル、10から20センチメートルに、広げて、枯葉などを敷いたすに、6から7月に1回に1個の卵を産む。 巣穴形状は、棒状型、くの字型、迷路型など様々である。卵の大きさは6.25から7 2 2トル4 2から4 7トルで、白色無反シュ由が、昼夜交代で放卵し、放卵期間は52から54日。ひなは、孵化してから70から90日で巣立つ。放卵や抱えびなをしない方の親鳥は、 未明から会場に出て、餌を探し、日没後に巣穴に戻って、ヒナに給仕する。時速およそ3 5トルで飛び、巣に戻るまでにかかる時間を考えて餌場から寄草し、門限を守る習性がある。10月には、ヒナは、親鳥より体重が重くなり、1.5倍にもなる。やがて親鳥がヒナを残して島を離れた後も、ヒナは、 約3週間にわたって蓄えた死亡で成長し、11月下旬から12月上旬に島より渡し察する。太平洋戦争の戦前、戦中、戦後の期間、日本各地の繁殖地では、羽毛が利用されたり、食用とされることもあった。沖縄県中の上島では、組織的な捕獲事業が行われ、生息数は大きく減少したが、 三倉島では住民らが厳しい自主規制のもと保護し、捕獲を行った。池田信次郎の森林と野鳥の生態によると、三倉島では年に一度す立ち前のヒナを捕獲し、皮からは油を絞り、肉は塩漬け、骨と内臓は引いて、塩からにしたという。また、糞が堆積し、化石化してできたグアノは、肥料として利用された。三倉島では本種を、 カツオドリと呼び習わしているが、カツオドリの標準和名を持つ鳥は別にあり、オオミズナギドリとは、メレベルで異なる全くの別種である。日本では、1924年に、京都府舞鶴市の冠島が、オオミズナギドリ繁殖地、1928年に、北海道松前町の大島大島が、オオミズナギドリ繁殖地、1935年に、 岩手県釜石市の山間島が、山間島、大水なぎ鳥及びヒメクロミツバメ繁殖地。1938年に、島根県西之島町の星神島が、星神島大水なぎ鳥繁殖地。1940年に、島根県西郷町の沖之島が、沖之島大水なぎ鳥繁殖地。1972年に、新潟県淡島浦村の淡島が、 淡島の大水なぎ鳥ギおよびウミウ繁殖地として、繁殖地が国の天然記念物に指定されている。京都府の府庁に指定されている。ありがとうございます。